だニコニコしやがって気持ち悪い。そういうお前はどうなんだ。当然だな。なんだって毎日この俺様がそばにいて面倒見てやってるんだから。そうかそうか、楽しいのか。でもまあこのオンボロ寮での生活にもちょっとは慣れてきた。こんなボロい寮で俺様たちよくやってるんだぞ。この前の土砂降りの日は雨漏りしてすげえ大変だったよな。ベッドも毛布もびちゃびちゃに濡れちまって、もう床で寝るしかねえのかって思ったけど、なんとかソファーが一つ無事で助かったんだぞ。ぎゅうぎゅうで狭かったけど床よりはマシだ。ゴーストたちと一緒に応急処置はしたけど、いつか必ず学園の金でリフォームしてもらうんだぞ。おう、俺様たちの学園生活これからもっと最高にしていかなきゃな。あ、エースたちか。外で創立記念日を祝おうって約束してたよな。きっとごちそうもあるんだぞ。行くぞ、屋外パーティーだ。にゃっはー。おう、子分の面倒はこれからもずっと俺様が見てやるんだぞ。しっかりついてくるんだぞ、子分。